能登半島地震の発生から8日、輪島市の朝市通り周辺で発生した大規模な火災現場で、午後から警察による集中的な捜索が始まりました。午後1時過ぎです。警察官が次々と火災があった現場に入っていきます。これから安否不明の方の捜索活動が始まります。輪島市河合町の観光名所朝市通り周辺では、今月1日の地震発生後に大規模な火災が発生し、住宅など200棟以上が焼けたとみられています。こうした中、県警は午後1時から火災現場で集中的な捜索を始めました。今月13日まで150人体制で現場の状況を詳しく調べることにしています。みんなの立派なね、お店、うちがね、このようになったことと思うと、いう言葉ございませんよ、本当に。ただ涙だけ出ます。悲しくてね、本当に火事を恨みます。地震発生から8日の被害状況です。県によりますと、午後2時までに確認された死者は202人となっています。また、連絡が取れていない安否不明者は102人で、このうち輪島市の安否不明者は86人と全体のおよそ8割を占めています。なお県内では現在もおよそ2万6000人が避難所に身を寄せていて、5万8000戸以上で断水が続いています。珠洲市では今朝から罹災証明書の手続きが始まりました。多くの人が訪れ、職員も対応に追われています。一方、甚大な被害を受けた珠洲市では午前8時半ごろから罹災証明書の申請受付が始まりました。珠洲市役所の1階に設けられた専用窓口では、被災した珠洲市の職員に代わって応援で駆けつけた千葉市の職員が対応しています。罹災証明書は受けた被害の程度を証明する書類です。まず今の家を住めるかどうか、住めるやったらちょっと直して住みたいですけども、もしがダメだったら、違う場所を探さないといけないと思っています。珠洲市における罹災証明書の申請は午前8時半から午後6時半まで、土日や祝日も受け付けています。